ウォーターランド製のルアーの品切れが多いので生産増やしてください。東洋町の上州屋にいっぱいおろしてくださいと友人がお願いしてます。いっぱいありますよ。今うち売り切れてるものほぼないですよ。東洋町が買ってくれてないだけです。東洋町の店長に言っといてください。在庫はございます。言っていただければ。東洋町だったらうちにそのまんまファックスくれればいいのよ。東洋町の上州屋の皆さん、うちにそのまんま直接これとこれとこれってファックスくれれば速攻で流しますから。はい。